はようございます。今日はですね、コタキナバルに行きます。マレーシアのコタキナバルに行くので、今台北駅にいるんですけど、今から、バスに乗ってタオユン空港まで行きます。荷物がでかいので一番後ろに。うわー、並びまくってます。みんなちょっとこんな並んでるのに、プレミアムフレックスなんで3秒でチェックインできました。すごい、エアアジアのプレミアムフレックス。普通ね、台湾から台北からコタキナバル行くときに大体あそこいつも並んでて、30分から1時間ぐらい待つのかな。だけど2秒で入れちゃった。すごい。でもちょっと一個やってしまったことがあって、スーツケースのカバーを忘れました宿泊先に。やっちまった。どうしようかな。まあそういう時もありますよねバイバーイ。いやー、台湾のチェックは厳しいよね、やっぱ。前もなんかこう荷物検査のところで、GoPro のこうすごい長いやつを撮られたりとかして、で今日はなんかさっき止められたのは六角レンジ、すごいちっちゃい六角レンジなんだけど、なんかこうサインさせられましたでも無事ちょっと通れたんでよかったですJust wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. The same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. With you, oh, oh, oh.相変わらずエアアジアの CA さんはギャルです嘘マレーシアコタキナバル着きました。いや、そういえばコタキナバル出る時の実は航空券買ってなくて危ねえと思ってちょっと出れるかドキドキしたんですけど、無事出れました。今から荷物取って、友達、コタキナバルの一緒に仕事してる友達がいるんですけど、キー君っていうマレーシア人なんですけど、その子に会いに行きます。スーツケースゲットしたんで外に出ます。相変わらず外人は適当さがいいですねいたいたいた久しぶりよ。あ、髪切ったじゃん。じゃじゃーん、着いたよ、コタキナバル
どうですか気分は。いやね、あったかくて最高。寒かったもん。これからどうするんですか。これからはどこ行こうかな。焼きそば食べたい。あ、焼きそばめっちゃ美味しいやつ。いえ、今からね、コタキナバル一中前、焼きそばを食べます。伝説のレストラン。伝説のレストラン。どうですか、これは。よし、この飲み物は。はい、これはネスカフェピーナです。ネスカフェコーヒーと練乳です。うん、美味しいですか。めっちゃ美味しい、これ大好きだよ。よかった。じゃあ次はミゴレンだね。楽しみだね、ミゴレン。楽しみだね。あれは本当に美味しいからね。あ、違う。おー、サンキュー。わー、来たね、これ。これが伝説の焼きそば。ミーゴレン。ミーゴレン。ここのミーゴレンは一味違うんだよね。じゃあ食べましょうか。はい。いきます。はい。すいません、先にいいですか。ああ、もちろん。うん、うまい、うまい。OK、これ。どうですか、久しぶりのミゴレン。めっちゃうまい、なにこれ。やばい、これ。海外ってほら、あんまり、なんていうの、なんか味付けがさ、合わないとかあるけど、はい、これ日本人絶対好き。そうですかね、絶対好き。うん、うん、お、すげえ。美味しかった。うん、おー、ごちそうさま。よかった。美味しい。セダセダ、うん、セダ。キー君の実家に到着します。とても田舎です。最高の場所です。南国って感じ。キー君が自分で家をデザインしたらしいです。半端ないっす。ちょんまげ、ちょんまげ。お邪魔します。はい、どうぞ。おー、あれ、そうそう、新しい。あ、いいね、これ机。こたつじゃないけど。これこたつだと思った。Just wanna be alone with you. Yeah. 今からあれ動画ショッピングセンターに行きます。今から遊びます。遊びます。Just wanna be alone with you. Just wanna be alone with you. Same old thing, the same old thing keeps me up. どうかな。いいね。お、どう。いい感じだね。大人って感じ。いい感じ。追加をまくって、イエーイ。ただいま SIM カードを見てます。よ、今日は台湾から移動してヘトヘトです。また明日順番です。うん、お届けします。バイバイ。Same old thing, the same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool.